こんにちは。今日はこれを紹介したいと思います。問題です。これは何でしょう。じゃん。実はこれ、分かりますか。なんと傘なんです。じゃん。これは折りたたみ傘といって、折りたたみができる、とってもコンパクトで携帯に優れた傘になります。こうやって折りたたむとどんどん小さくなっていきますね。この折りたたみ傘、ちゃんと携帯サイズに折りたたむと、最初に見せた通りこんなに小さくなります。なのでカバンの中にしまうことが可能です。手持ちの傘と比べてみます。じゃん。こんなに小さいの分かりますか。とても手持ちの傘より小さくて便利なサイズになってます。この携帯の袋に入れればカバンの中にもしまえるし、手持ちの傘と違って置き忘れとかなくなって便利ですね。そしてこの傘、なんとこんなに便利で、じゃーん、200円という安さです。安い。この傘を1本持っていれば突然の雨にも対応できて、ずぶ濡れになる心配はありません。なのでこんなに小さい傘が大雨から守ってくれます。じゃん。ぜひ便利な商品使ってみてください。バイバイ。